はい、皆さんこんにちは、ワンダリングリビッシュです。では今回は信長の野望乱世続きをプレイしていきたいと思います。もうここのところずっとね、本願寺相手に大苦戦中なんですが、今回こそ摂津、高屋城だけでもいいので取りたいなというふうに思っています。さあ、長宗我部からの使者ですね。お、清姫をこし入れか。よし、これは四国を浪節して手に入れられるということになるので、長宗我部との婚姻は結んでおきましょう。にしてもいきなり来ましたね。何かするとかではなく。さてと、再び本願寺攻めか。本当にもう怒涛のラッシュをかけてる感じはするな、第二軍団は。どちらかというとね、四国から長宗我部を援軍で呼び寄せるっていう手も、まあ、あるのかなとは思うんですけどね。ただこんだけ毎回毎回毎月毎月怒涛のラッシュを仕掛けてるんで、長宗我部としてもそれなりに、うん、本願寺としてもそれなりに消耗はね、そろそろしてきてるんじゃないかなとは思うんですけどね。さあ、戦国オールスター級の武将たちを出陣させてだ。お、大筒ぶっ放してるやつがいるな。ここは朝廷の意向には従わない。朝廷を使ってくるってことは、それだけピンチになってるってことだと思うんですよね。本願寺側もこの木を逃さず討ち取りましょう。チャンスを逃さずに叩き潰しましょう。本願寺をいよいよ倒せる時が来たかもしれないですね。
秀吉がちょっと、ピンチになってきてるので秀吉を一旦水軍のところで休ませましょう。で秀吉は士気が回復しているので秀吉も出陣させます。2打隊は今出陣させる意味はあまりないかなと思うので2打はそのまましておきましょう。さあここでもう一発気合使う？ちょっと気合打っておきたい気もするけどな。まあ敵の大筒隊をね仕留められたのが大きかったかもしれないですね。秀吉の士気の落ち方が早いな。また秀吉休ませなきゃいけなくなりましたね。よし、城門を突破しましたね。城門突破したら、じゃあ高屋城攻めに入りましょう。士気はまだあるし、時間もまだあるはずなのでこれ逃さずに仕留めましょう。で、一回気合を使っちゃおう。それでもなおちょっとピンチなので一旦戻ろう城に。士気が回復した部隊から外で待機させた方がいいね。こんだけ部隊を外に中にと順番に配置しておかないと。さて和式の回復している部隊がほとんどなので、出陣していきます。
高屋城を取れれば一気にこの長々とやってる戦いにも終止符が打てるんじゃないかなと。勝井が撤退したものの城は取れるだろう。よし、安兵衛が城を取った。一旦高屋城に収集して、士気の回復を図りましょう。まあ、いくつか部隊を失いましたけど、勝家秀吉あたりを。ただこの高屋城を取ったのは本当に大きいので、この高屋城からここは一気に石山御坊を狙いましょうか。石山御坊の城門も突破できそうな感じは出てきてるけど、ちょっと士気的にきついかな。六角を一旦水軍衆のとこまで下げましょうか。御坊の攻略まではいかなかったものの、高屋城は落とせましたね。まあ朝廷との関係が悪化してしまいましたけども、まあ、それ以上にここで摂津を一つ取ったという方が大きいですよね。ではこのまま摂津を平らげましょう。残るは石山御坊だけになったので、朝廷との関係が疎遠になっちゃったか。まあしょうがないな。まあ実際信長と朝廷の関係ってどうだったんでしょうね。すごく仲が良かった説もあれば、仲が悪かった説もありというところで、なんとも言えないところなのかなとは思うんですけど、ではこの後は丹波方面に、まあ何と言ってもね、
憎き意識がいるんで、意識の攻略もちょっと念頭に入れていきたいなというとこですよね。忍者州から忍者を派遣って派遣してもらえるのかな。マシラの日吉丸と申すも48ヶ月、やった。どんなメリットがあるんだろう。忍者、ここは丹波にマシラの日吉丸を送り込もう。潜入、いや、マシュラの日吉丸に頑張ってもらいたいだ。さあ次のターンでなんとか本願寺を滅ぼしたいな。本願寺から金を献上してくるか。まあお金はありがたく受け取りましょう。さあその上で我々は出陣していきます。残された石山御坊の城を取りましょう。まずは岩礁寺の勢力を完全に排除しましょう。前後から挟み撃ちだ。松井隊がもう退却か。早すぎんだろ、いくらなんでも。何なんだろうねこの感じは。でも一旦高屋城に兵を収集しちゃおう。
こんなとこで気合使いたくないんだけどね。まあ、まだ気合は2つ残してるんで、まだ戦えるは戦えるかな。やっと国衆が攻撃側として参戦か。時間かかったな。さあ、では満を持して出陣していきましょう。だいぶ部隊数削られたな。いや、大筒とかも今後本当に買っていきたいですね、こうなってくれると。よし、水軍種も味方になったな。ここは一気に敵をぶっ倒すチャンスがやってきてる。高谷城の部隊が城の眼前で敵の攻撃に遭っていて出陣できていないというのが何とも情けないな。純慶が危ないな。それにしても純慶は一旦城に戻しましょう。いや、分かってるよ。純慶がさ、なんかへばってるんでしょ。うん、この城のさ、縄文の前にいる敵、何これ、マジで強いんだけど。
やっと突破できたか。強かったな。しょうがない、ちょっと時間がもったいないので一発気合を入れて士気を戻しとこう。吉政がなんとも微妙な感じなんだよな。吉政は一旦鉄鋼船に入ってもらおう。つねちゃんもちょっとピンチだね。つねちゃんも一旦入ってもらいましょう。さあ城門は突破しましたね。そしたらまず邪魔のこの大筒隊を叩こう。で、信長が気合が足りないので、もう最後の気合使っちゃおう。気合がちょっとまずいな。一旦高屋城に全軍撤退して、体勢立て直して最後にもう一回総攻めをかけてなんとか葬りされればいいかな。時間が持つかどうかだな。あとはが撤退するとまずいんだけど大丈夫？信長を置いてみんな撤退してるけど、そしたら士気が90以上あるものから順にもう出陣して、急いでごぼう攻めにかかろう。これ千載一遇のチャンスですからね。このチャンスを逃さずにゴボを仕留めたいけど、まあさすがに防御力が高くて30日切れか。いやー防御力高いですね石山ゴボは。さあここは、まあ雇えるのなら雇って、雇えないなら殺す。着々と本願寺を削ってる感じはするので、まあ、このままこのままというところですね。朝廷との関係が疎遠に戻った。いや三河はもう攻撃機が起きまくってますね。徳川家臣青山忠成雇いましょう。まさか真っ白の日吉丸が、日吉丸が死んだ。日吉丸が撃たれたか。
まあそれはそれとしてだ。まあ日吉丸は残念ではありましたが、まずは交渉ですね。ちょっとさっき国衆とか水軍衆の参戦が遅かったのが気になるので、ここはしっかりと兵糧を送って関係を親密に戻しておきましょう。まあ、即時参戦ですね。即時参戦、即時参戦があればもうちょっと楽だったんじゃないかなとも思えるので、そのあたりはしっかり金兵糧をばらまきましょう。水軍衆が中立ですけど、まあ、普通にやってればこちらの味方として多分参戦してくれるんじゃないかなという目論みはあるので、では飯盛山からも出陣していきます。ちょっと招待の数が少なすぎるよな、こうやって見ると。まあそれだけ合戦が続いて兵が集まっていないっていうね、状況かなとは思うんですが、さあ城内に入り込んだ敵は逃さず撃ち取ろう。戦えてる部隊がちょっと少ないな。何、池田恒興が先に壊滅だと。まあちょっともったいないけど、ここは時間が使いたくないんで気合を使って回復しちゃうか。なんか乱戦になっててどうも微妙な感じになっちゃってるな。二打体がヨシテルに捕らえられたか。圧倒的に有利に戦えるはずなんですけど、この城門周りの戦いがどうも苦手ですね。いやー、君たちさっさと城内に戻ってきた前で言いたいんですけどね。
識の戻りも遅いな。詰め込みすぎてるかな。遅いよ水分衆の参戦が。いやー、これまた決着つかなそうだな。いっそのこと自分で指揮を取らない方がいいのかもしれないですね。効率が悪いよな。ちょっと部隊二手に分けて、城を攻略する部隊と迎撃する部隊で分けましょう。多分ね、密集しすぎてて敵に攻撃が当たってないんじゃないか疑惑があるんで、ライデンを捕らえたな。いやー、本当に微妙な戦いになってきてるな。この摂津の戦い、なんとかしたいですよね。いい加減。士気の回復も遅いな。
まずは城門破壊しよう。休憩中の部隊が多すぎて士気の回復がままならないっていうね。いやー、一応城でしょ、そうは言ってもって言いたいけどな。確かに全然士気が回復してないな。城門を突破した後、西山ごぼう防御力300ぐらいありましたよね。これ削り取るの大変だな。この城内で二打体を使って陣を張る意味がちょっとわからないけど、おしまずが頭角を現してきたか。ついに龍蔵寺に押されに押されていた島津がここに来て一カ国増やしましたね。そしたらちょっと次のターンで、ね、自分の戦ベタを肯定するようで嫌なんですけど、一旦合戦を任せてみましょう、コンピューターに。で、水軍州がね即時参戦さっきもしてくれなかったからな。いや、兵糧がなくなってきてるな。それにしてもお、また成政が見つけたな。武田の忍び殺したか、女といえど。じゃあ今回こそちょっと自動で、あー切り取れなかったか。ごぼうはやっぱり強いは強いんでしょうね、石山ごぼうに関して言うと。これはそうなるとあれだな、やっぱり地続きではないとはいえ、長宗我部から援軍が頼めるかどうかっていうのをちょっと次のターンで確認してみましょう。続きだな、これは。ダメか、雇いたかったけど。さあ、ではちょっと合戦をこちらから仕掛けてみて、いやー無理か。はい、ではちょっとね攻略の足がかりが見つからない中というところではあるんですが、一旦、ここまでにしてですね、まあ高谷城は取ったので次は御坊と
というところで狙っていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。